すべてに適用機能は全トラックで同じ動作を実行できる ProTools において重要な機能です。この機能のショートカットキーは Mac では Option、Windows では Alt です。ソロ、ミュート、レコードボタン、トラック幅、センドの追加、入出力の変更など ProTools の多くの便利な操作に適用できます。一部の操作ではセッションで現在選択されていないトラックをすべて選択する必要があります。 例えば、タイムライン選択を全てのトラックに適用し、編集する場合などです。セッション内の全てのトラックを選択するには、選択されていないトラック名、またはトラックリスト内のトラック名を、Mac では Option、Windows では a る t を押しながらクリックします。選択されると、トラックリスト内のトラック名を含む、全てのトラック名の色が変わります。選択を素早く解除するには、選択されているトラック名上で、Mac では Option、Windows では a る t を押しながらクリックします。